がんじがらめにはめられて手も足も出せねえ動けねえ泥だらけで汗まみれ転んだらまた立ち上がれ Days of the fire 狙い定めたらありだけの力をぶつけてやるのさ Fire 逃げるな悩むな戸惑うな戦いがそこにあるのなら背中を見せずに突き進め勝利を取ってに I'm a fighterこの世界にはまだまだたくさんのビーダーがいるのだ。本当の戦いはこれからであるぞ、ヤマトよ。というわけで、今週も始まり。その名はシャドウ。グレイヤやかましい。喋るか食うかどっちかにしろ。うまいな。な、それほんまか？海を裂き、山を砕く、最強最大無敵のビーダーがおるって。燃える、むっちゃ燃える。そんな強いビーダーが世界のどこかにおるんや。決めた。ワイそいつと戦う。そして必ずぶっ倒してみせるで。どこなってんの？お店ではお行儀よくするぶっ倒されてもうた落ち着けあくまで噂だその正体を知る者はいないいや実在するかどうかもわからんせやかて僕知ってるよ誰やどこのどなた様やだから乗るなっくーの伝説のビーダーは教えてくれまたかいお金かいあ誰や何がどうだこりゃなんかがっかりやわいは、わいの心はこんなにバトルを求めてるのに。なあグレー、わいどうしたらええんやろ。ならば、Bコロシアムに行けばいい。Bコロシアム？ああ、大勢のビーダーが集まって、いろいろなバトルを繰り広げる競技場のことだ。ほんまか？そこに行けば、ビーダーとバトルができるんやな？ああ。おっしゃ！よし、行くで！すごいね
一番近いのは隣町だ。おし、隣町ってどっちや。西だ。おし、やった。西ってどっちや。いい加減にしろ。頑張ってきなさい、ヤマト。人の話は聞けと言ったろ。見ろ、今のバトルの採点だ。0点。0点？なんでや。つまりな。いや、実際見せてやる。これはターゲットとターゲットの間をビー玉で抜く競技、スルーザゲートだ。スルーザゲート。使用する弾は10個。素早く正確に撃つ。もちろんターゲットを倒してはいけない。インファイアすごいな。ま、こんなもんだ。随分見せつけてくれるな、グレー。だがカッコつけるのは俺様のシュートを見てからにしてもらおうか。ムル、変身しよった。俺のシュートの威力に反応したんだろうな。面倒なことにならなきゃいいな。こいつでよかろう。これは何や。パワーブレイカーだ。あのパックを狙って一発だけ撃ち、弾き飛ばしたパックでターゲットを倒す。ビーファイヤー。どうだ、恐れ入った。行った行った。まだ納得してないって顔だな。なんならここで決着をつけるか。だから分からんやつや。それはともかくだ。Bバトルにはさまざまなルールや戦い方がある。いつもいつも勢いとマシンの性能だけで勝てるほど甘いもんじゃないってことだ。分かったか。すげえすげえわ。Bバトルってワイが思ってたよりずっとずっとすごいもんなんやな。さ、次行こう。おい、待てってば。いいかいだ。たく、いい加減にしろ。なあ、グレー。なんだ。
B コロシアムってほんまいい場所やな。いろんなやつといろんな風に戦えるんや。こんな楽しいことわい生まれて初めてや。それもこれもお前がいろいろ教えてくれたからや。めっちゃサンキューやで。そんなんじゃねえよグレー。ブルーを探してくる。嫌な天気。何してんのやろ二人とも。何や、なんかあったんか。シャドウだ。シャドウの道場破りだ。道場破り。シャドウ。ビーダマン。カスよカスカス。いくら田舎のポロコロシアムとはいえ、ただの一人もこのバトルクローのメガネにかなうビーダーがいないなんて。ま、大して嬉しくはないけど、こいつはいただくわよ。なんやお前。は？誰か。あいつはシャドウのバトルクロー。お前誰や。なんでこないなひどいことをすんのや。あらら、ぼちびちゃん、本当に私のこと知らないわけ。まあどうやら坊やもビーダーらしいけど、はあ、センスのないファッションね。ほう、思った通り全然大したことない能力だわ。ただのやんちゃな坊やね。ん？なにこれ。はあ、何すんのよ。触んないでよ、汚らわし。もう答えんかい。やれやれ、もうせっかちなガキね。いいわ、特別に名乗って差し上げましょう。私こそ世界最大のビーダー結社、シャドウのビーダー。最も美しく最も華麗に舞うもの、人呼んで暁の黒い貴公子、バトルクロー。わかったか。分かったらとっととお家に帰りなさい。なんやそれ、わけわからん。あんたアホ違うか、おっさん。おっさん、そんなことより答えろ。みんなになんでひどいことをしたんや。私の嫌いなものが二つある。一つはゴミ捨て場のネット、そしてもう一つが生意気なガキンちゃんよ。いいわ、それほど知りたいのなら徹底的に教えてあげる。こいつでね。あ、バトルなら受けて立つで。その前にちょっとタイム。あ、はい、ちょっと待て。あー、もううるさいわね。私には私の都合があるの。おとなしく待ってなさい。おかしいわね。うん、さっきのガキの能力値が一瞬高くなったような気がしたんだけど、どっか故障でもしてるのかしら。か？たか？これはグレー様。まさかグレー様ともあろうお方がこのような田舎に、ましてやこの私の元をお尋ねくださるとは感激であります。
グレー様、ご覧の通りシャドウのためビーダー狩りの任務中でございます。しかしやはり田舎は田舎、めぼしいビーダーがおりません。カーラキシでございます。ちなみにグレー様は何故このような田舎にいらっしゃったのですか。私でお役に立つことがあれば何なりと。煩わしい、お前の知ったことではない。グレー様、凛々しく強く、そして美しい。見ていてください、私もいつかあなたの待つ高みへ駆け上がってみせます。カカなあ君、本当にやるのかい。相手はあのシャドウなんだよ。このコロシアムの上位ランカーも軽く倒すようなやつなんだ。逆らったら一体どんな目に遭わされるか。関係あらへん。シャドウやろうがシャボンやろうが、ワイは戦う、戦うんや。はい、お待たせ。どっからでもかかってきなさい。私の力を見せてあげるわ。羽のように軽やかに、くちばしのように鋭く。すげえコンビネーション、みんなあれでやられたんだ。あらら、もうグロッキー、攻撃はまだまだこれからなのに。さあこいつ、羽のように、それくちばし。ヤマト、こいつはいいぜ。これでヤマトのやつがあのシャドウを敵に回すことにでもなれば締めたもの。やつらが睨み合ってる隙に俺様がコバルトブレードを奪い取るチャンスが巡ってくるってもんだぜ。くそ。そうよ、まだ倒れちゃダメよ。もっともっと楽しませてくれなきゃ。どうしたヤマト、お前はこんなところで終わるようなビーダーなのか。なんでや。はあ、お前は確かに強い、でもなんでビーコロシアムを壊すねん。みんなにひどいことをすんねん。まだわからないの、おバカさん。それはシャドウが強いからよ。強いものは何をしてもいいのよ。誰をぶちのめそうが、何をぶっ壊そうが、強いやつの勝手なのよ。こんなボロのビーコロシアムとカスのビーダーが何だっていうのよ。こんな建物を取り壊してシャドウのゴミ捨て場にでも改装してやるわ。ふざけんな。あ、ふざけんな。許さへんで、お前絶対許さへんからな。こんな楽しいビーコロシアムをお前なんかに壊されてたまるか。そんなマネ、ワイとこのコバルトブレードが絶対に許さへん。なんだこのパワーは。何よこれ、全てのデータが上昇していくわ。こんなこと絶対許さへん。カーもよしよし、カーこいつでぶっ飛べ。おっしゃー！
エンリーウェン、これに。リー、参りました。さあ、あなたたちの出番よ。存分に暴れてらっしゃい。はっ、シャドウのため、我ら兄弟の名誉のため。必ずや。ついにその姿を現し始めた悪のビーダー結社シャドウ。次なる刺客ウェントリーの兄弟に対しヤマトはどう立ち向かうのであろうか。というわけでこの続きは次回を待つのよ。一緒に聖なる山ってところに行ってね。ボルチン、ボルチン。あ、そこでね、リー君とウェン君っていう兄弟に。寝るな。もうお腹いっぱい。おきんかい。おかわり。次回、聖なる山の罠。気をつけろヤマト、奴らただものじゃないぞ。まとめて相手したるわ。ビーファイヤー。